70年変わらず。一人ではできなかった。新水さんはこの海で牡蠣を育て続けてきた。始まりは家族が暮らしていくための小さな商いだった。三代目和則の祖父である新井淳二がこの海で牡蠣を育て始めた。淳二には8人の子供がいた。その家族を支える仕事でもあった。やがて淳二の息子春男が若くして現場を支えるようになる。春男が一生懸命牡蠣のことをやったんです。その頃の現場は今よりも過酷だった。春男の弟秀夫はそう語る。川沿いに通った時の仕事やね。それはね、川から天秤担いで上がりおったんだから。何遍落ちた。そのおかげでわしとんでもない体になったんやからね。がっちりした。春さんもそうやね。頑丈な体ができたよな、もう牡蠣のおかげだけ。だが海の仕事は一人では続けられない。初代が亡くなった後、現場には春男だけが残った。一番苦労したのは春男でも。一人で続けるにはあまりにも重い仕事だった。離れていた兄義則は自動車整備の会社を辞め、戻って家業を継ぐことを決心する。自分がやらねばならない、そんな思いだった。いう気持ちはあっただろうね。それは口には出さんが。それから兄弟で支え合いながら新水産は続いていった。ずっと二人の喧嘩しながらやっとった。やっぱり次男が先やっとっても長男が全てのことをねやりおったから、やっぱり喧嘩しながらやっとった。二人で海へ出る時間は長く続いた。だがその時間も永遠ではなかった。兄弟で現場を支えてきた。その中でも春男は頼られる存在だった。仕事もようするし、よう遊ぶし、牡蠣の町じゃけここが。その温度を取りおった人で、若い人を教えたり、とにかく面倒見がええして豪快な人よね。皆に頼られる人だった。その春男が心臓の病気を発症する。心臓の病気を隠して海に落ちたんよ。んで病院行ったら全然仕事できんようになって、それで12月だけ休むわけいかんやん。大きい国でお父ちゃん一人だけ。残されたのは義則一人だった。現場は止めることができなかった。無理が重なり、義則も倒れる。入院。その時、外で働いていた息子が呼ばれる。ベッドの上で帰ってきてくれいうわけよ。あんたは春さんがおったけ2人じゃけできよったんでしょ。わしその先一人でできゃせんって言ったらようせんって言って帰ったんよ。和則は断った。一人ではできない。素直な思いだった。だが父は何度も頼んだ。でまた数日後見舞い行くじゃん。でまた同じことを言う。
そう言わんと考えてくれやのことをしつこく迫られたわけよ。生活があった。家族もいた。それでも戻る決断をする。でわしはわしでしょうがない思ったわけよ。もうこりゃ従業員まだこれ12人ぐらいおったんじゃけ。潰すわけいかん思ってで帰ることに決めたんじゃけど、春雄は入退院を繰り返していた。海に出られる体ではなかった。それでも退院するとすぐ海へ出た。まだ教えなければならない仕事が残っていた。自分の代で終わらせないため、兄を一人にしないためだった。先もやらにゃいけんいうのが春さんの中にはもうずっとあったんじゃない。沖に出よった時もあるし、わしのヘリで運転を教えるのを毎日してもろたいのはもちろん。実際一緒になって手取り足取りいうのはもうできん状況じゃけ。とてもじゃないが10ヶ月であの人の持っとるものを全部自分の中に吸収することはできんかと。和則が戻って10ヶ月後、春雄は亡くなる。最後まで海に立ち続けた人だった。忘れもせんのじゃけど、春さんが亡くなったで、連絡があったらうちの柿打ち場に春さんの仲間の人が来てくれて、わしらが映画に教えてやるけ心配すな言うて、何にもわからんわしを。そこに集まったのは春雄が支えてきた仲間たちだった。お互い命を懸けて海に出とる。で人が困っとったら助ける。それは自然にできる人らばっかりだった。わしが帰った時の周りはね。春さんがいろんな人に世話しとるおかげでじゃけ、春さんのおかげでわしは恩恵を受けた。可愛がってもらえた分を仕事もみんなに教えてもらった。それでわしは救われた。春雄が残したのは仕事だけではなかった。支え合うという生き方だった。やがて親子で海に立つようになる。ようやく任せられる現場になった。だがその時間もまた長くは続かなかった。義則が再び倒れる。すでに高齢を迎えていた。できゃせんがい。竹担いでやるしたいなんか。種取るも一人がやって、夏の仕込みを一人がしょったんや。その頃だった。弟の秀夫が義則を見舞う。家業は継ぐものというより支えるものだった。秀夫にとってもそれは特別なことではなかった。兄貴が入院したもんだから、ほんじゃわしやったるわと言うて、一人ではできやへんじゃろうと。お前ええのんかと。ええも悪いもやらにはしょうがないじゃないかと。もともとね、わし高校卒業するときにね、わし牡蠣やる言うたんですよ。ね。そしたら兄貴が、お前の3人もいらんと。せんでめえと、3人が。だからお前は勤め、よそで仕事せえ。秀夫は家を離れ、長く大阪で働いていた。しかし秀夫には
言わずに来た思いがあった。辞めたらカキ手伝いに行こう思うとったね。最初から。広島、大阪から帰ってきた時からもう、辞めたらもうこっち、ね、手伝わせてもらおうと。もう最初から思いよった。それは。だから、家の仕事をいうのは大変なんですよ。絶対手伝って伸ばさんことには。家族の仕事だった。家族を助けることはこの家ではごく自然なことだった。その後、秀夫も病気を患い、海の仕事はできなくなった。和則は再び一人になる。だがその時、昔の仲間が一人現場を支えた。一人じゃできやせん。絶対できない、一人じゃ。ね、自分はだから手伝いながらでもなんとかして。でも海行って揚げ場で揚げるまでは絶対できない、一人では。だから一人にしなかった。新井水産は誰かが継いできたのではない。支えられて続いてきた。一人になると誰かが必ず隣に立った。人間ね、自分でできたことなんかね、あんまりないね。結局は人に助けてもらって物事は全部成立しとる。結局は誰かに助けてもらうとる。何するにしても。70年とは一人にならなかった時間だった。その繰り返しで新井水産は続いてきた。そこにあったのはカキではなく人だった。この仕事は一人では続けられない。続ける限り誰かの支えが必要になる。それはつまり誰かの時間をこの場所につなぎ止めるということでもあった。続ける限り誰かの人生もまたここに重なっていく。背負うとる荷物が重たいんよ、わしゃ。歴史がね。それを子供に背負わされるかいよ。その重さをどうするのか。3代目は考え続けていた。